少女がマッシュポテトの中からミートボールを口にした瞬間、母親は激しく怒り出した。何度も少女が肉を噛んでいないことを確認すると、皿を持って店員に詰め寄った。父親は傍らで無言のまま、その様子を見てもまるで見慣れた光景のようだった。実は、この家族は、不覚な菜食主義者で、幼い頃から母親に肉は絶対に食べてはいけないと言い聞かされていた。なぜなら、この家系は、肉を食べると重いアレルギーを引き起こす遺伝的な体質だったからだ。ところが、彼女が獣医大学に入学した初日、予想外の試練が待っていた。新入生が将来の職場環境になれるため、先輩たちは、特別な入学セットを用意し、さらに新入生は、絶対服従するよう命じた。これは獣医大学に長年伝わる伝統だった。そして、二つ目の試練が告げられる全員がウサギの腎臓を一つ食べ、この職業への覚悟を示すというものだった。少女ジャスティンはどうしても受け入れられず、先輩に私の家族は全員菜食主義者です。信じられないなら在学中の姉に聞いてくださいと説明した。だが意外なことに、姉は腎臓を手に取り、そのまま一口で、見込み大したことじゃないと言い放ち、無理やりジャスティンにも試練をやらせた。Non mais tu vas pas commencer l'année sur un abandon là, tu t'affiches.